人間が作り出さなくても全てのものはすでにあると、そのあるものを一つ一つ認識するっていう、そのこと自体が表現として成立するんだと。行為をすることで物だったり場所だったりのイメージ、まあ先入観とは違うものを、何か別の側面を提示できるんじゃないか。人間は見よう見ようとするけど、本当に見てるかっていうとそんなことはないんで、つまり何が見えるかっていう問題ですね。